LL サイズヨガチャンネルゆっこです。はい、太っている私の RYT200 への道ということで、RYT200 終了してるんですが、久しぶりにですねスクールに登校してきましたので、再履修をしてきました。そんな内容を今日は報告していきたいと思います。で、早速なんですが、ベーシックの本当に最初の初段階のクラスの授業からですね、受け直してきました。で、今日は実はですねティーチングの時の、ティーチングのクラスメイトと一緒にですね朝からずっと夕方まで授業を一緒に受けれて、またなんかいろいろ新鮮な刺激をこうもらったりとか、こう改めて気づきがすごく多い時間、そして一緒に本当にもう今コロナでみんなで集まることができないので、学校に行くっていうだけでですね会えるっていうのはすごく嬉しかったですということで、まず朝10時からですね2時間また1コマ授業を受けました。こちらがベーシックのバランスの授業を受けてきたんですけど、時間が経つごとにこう忘れてきていたなっていう基本的なこう体の使い方、アライメントであったり構成要素であったりっていうのを、見直すことができたなというところです。そして自分自身の体の変化っていうのもすごく感じれて、やっぱりその心のこう取り扱い、自分の体をこううまくコントロールして、使っていくっていうのもすごい感じれた時間でした。で、骨盤ニュートラルがすごい大事になってくる、ポーズもすごく多かったんですけど、まず1つ目にですね、ブリクシャーサナということで、立ち木ですね、木のポーズをやって、で改めてこの ASIS っていうのはこの骨盤増産の骨のところですね、そこの使い方、位置を揃えるっていうことをすごい真剣に向き合うことができました。でそして、前回もですね、失礼しましたバランスが2コマ目ですね。まず1コマ目、失礼しました。1コマ目は体幹コアでした。ベーシックの体幹コアの授業から始まってですね、朝一番です。すいません、10時から。でこちらが、体幹っていうとこの手とか足を抜いたこの自分の体の胴体のところですね、ここボックスみたいになってるここの部分を使う体幹コアの授業を受けてきたんですけど、まず1つ目にウトゥカターサナを受けてきました。で実はなんでこの、授業をもう一度受けに行ったかっていうと、もちろん自分が復習したいっていうのもあるんですけど、YouTube 更新をしていく中でウトゥカターサナ、チェアポーズが苦手、ちょっとしんどいとかっていうお声も、聞いて、でどうやったらその、チェアポーズをもう少しこう軽減してできるかっていうお声があったので、再度ちょっと自分の中で整理するためにも勉強しに行ってきました。でこの体幹コアの授業ってサンスカーラっていうのがヨガの哲学のコンセプトに出てくるんですけど、潜在意識っていうところですね。こう無意識にこう普段自分たちがやっていることで、それを気づきに変えて意識的に気づいて直すっていうことが大切っていうことを改めてまたこの授業でですね感じ取れたんですけど、でやっぱりヨガってそれだけすごいインナーマッスルを使うなっていうのも本当に授業を受けていて思いました。でこのベーシックの授業を受けていて、今回は今日晴れっていうのもあったんですけど、梅雨の中で今日晴れだったんですね、大阪は。で授業学校に行くとなんか珍しく久々に人を見たなっていう感じで、今日は5人で朝から授業を受けてたんですけど、うち3人はもう再履修の人たちで、2人の方がベーシックを今から勉強されているっていう方々と一緒に授業を受けました。で、ウトゥカターサナをやった次にですね、ビラバドラーサナ1ということで戦士のポーズですね。ビラバドラーサナって実は2よりも結構1は本当に難しいなっていうのも改めて感じたのと、自分の体の変化っていうところですごいびっくりしたのが、先生の誘導でもっともっと足広げれるよ、もっと踏み込めるよって言ってもらって、自分のアライメントを自分の体こう調整をした時に、自分がこう持っていたよりもすごく足が広げてちゃんと足幅を取って踏み込むっていうことができて、かつちゃんと骨盤まっすぐ前に向けた状態で落とすことができたっていうのがすごい自分の中で発見、そしてすごい嬉しい気づきでもありました。やっぱりその自分の体が変化してきて、ハムストリングスとかが柔らかくなることで踏み込みがだいぶしやすくなったりとかで、先生から言われたのが自分の体がやっぱ変化してくるので、どんどん挑戦していってしっかりと
足幅取っていくことで、さらに伸びが深まって慣れてくるよっていうのも言われて、自分でここまでではなくって限りなく体って進化はし続けるものでもあるなっていうのもすごく感じれたので、引き続き自分の中でアライメントを整えながら一歩踏み出す、勇気っていうのも持ちながらやっていきたいっていうのも感じれました。そして、3つ目がプランクですね。本当にベターなプランク、体幹コアを使うもので、プランクが一番代表的に分かりやすいのが、体幹コアを使ってかつ、腕力と脚力が必要だよっていうことも改めて、基本に戻ったっていうところです。で、最後にこのナバーサナっていって船のポーズですね。これを腹筋を使ってやるんですけど、もう1週間弱前ぐらいからもうかなり腹筋が今筋肉痛だったんですけど、さらにもうプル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 っていうのが半端なくきました。ということで、あっという間に2時間本当に、過ぎたというところですね。そしてさっきお伝えした2コマ目ですね、1時から2コマ目2時間また、ベーシックのバランスの、授業を受けました。で、ベーシックのバランスはその最初1つ目に、ブリクシャーサナということで木のポーズですね。そして2つ目にガルダーサナ。実はこのバランス本当直近で学校行った時にですね、実はバランス受けていて、もう一度また繰り返し受けたというところです。でしかもこの、今回受けてきたベーシックのバランスの授業の先生が私がティーチングで教わった先生ですね。ティーチングクラスで教わっていた先生の授業でした。久々になんか先生の声を聞きながらいろいろ気づかせてもらったりとかで、毎回このアーサナポーズの授業の前っていうのはヨガの哲学のコンセプトのお話があるんですけど、先生によってやっぱり説明の仕方とかお話の内容が変わってくるのもすごく楽しかったです。私結構ベーシックはもう同じ先生で全部突き進んでいたので、そういった意味で全然違う先生の授業をもう一度受けることで新たな気づきであったりとか、追加で追記してメモを取ることがとても多くってすごいいい時間でした。で、このガルダーサナ、ワシのポーズをやった後にアルダチャンドラーサナ、アルダチャンドラーサナのポーズはですね、ハーフムーンですけど、私が実際ティーチングクラスで、ピークポーズとして取り扱ったポーズなのですごい自信もそれなりにあったんですけど、改めて股関節の動かし方っていうのも再履修することで復習ができたりとか、そしてものすごく暑かったですね。もう朝一番に体幹を使って、かつ次ご飯食べた後にバランスで多分もう燃焼していってるのが汗が止まらないというのもありました。そして4つ目にですね、ビラバドラーサナ3ということで戦士のポーズ3ですね、上半身、これも結構体幹を使うポーズで片足でバランスを取るっていうもので、今回は壁を使って足裏を壁にくっつけて上体を伸ばすっていうのをやったんですけど、また別の動画で更新できる時に紹介していきたいと思うんですけど、とっても難しいからこそ自分の筋力を感じて動かすことができました。で、前回このバランスの授業を受けてて、そういったやり方って今までやったことがなかったんですけど、それは先生が受けている人を見てみんなできる人たちだと思って難易度を少し上げて挑戦させてくださったんですけど、そういった意味で本当に毎回毎回新鮮で、とてもやっぱり目の前で先生と対面で授業を受けれるっていうのはオンラインではないなっていうのをすごく感じれた、2時間でもありました。そして最後にですね、3時半から次はアドバンスですね。ティーチングの手前のアドバンスの授業を再履修して、私アドバンスの授業は結構コロナがもう、すごい流行っていたっていうのもあれですけど、なので結構オンラインで授業を進めることが多かったので、アームバランス、アドバンスのアームバランスの授業を学校で対面で受けたかったので、やっと学校に行って直接先生に教わったっていう感じです。で、結構基本には戻るんですけど、アドバンスのアームバランスの授業の時にはもう3人しかいなくて、3人とも再履修のメンバーだったので、哲学とか構成要素とかをじっくりやるっていうよりは、ポーズの取り方を先生に実際私たちは見てほしいということも伝えたので、すごくポーズを取る時間っていうのを大事に先生が調整をしてくださったおかげで、結構先生から助言をもらいながら自分でポーズを、挑戦する、練習するっていう時間をもらいました。で、まず1つ目にですね、ドルフィンプランクってことで、ドルフィン、肘でドルフィンプランクは結構
意外と姿勢が低姿勢でめっちゃ肘脇締めてっていう使い方をするんですけど、本当に朝からめちゃくちゃ筋肉使ってるなっていうのを実感できました。このドルフィンプランクとかまだいいんですね。で次がバシスターサナで、バシスターサナもすごくイメージで変わるなっていうのを実感できた2時間で、自分がこう側面をもっともっと引き上げるってイメージで手を伸ばすことによって体が持ち上がりやすいのと、そう思ってなかったらすごく手首に負担がかかるなっていうのも実感できました。で3つ目に、トーラーサナって言って天秤のポーズですね。もうあぐらをかいてこのままお尻を上げるってやつなんですけど、これが本当にきつくって、何回もお尻を後ろの方に引いていくんだよって先生に教えてもらうんですけど、最初やったらもうお尻が床をそのまま滑ったって感じで、もう先生大笑いだったんですが、本当に楽しい授業時間でもあったんですけど、ものすごい汗が止まらないぐらいもう必死にお腹の力を使い、さらに腸腰筋、膝を自分の体に引き寄せるっていうことをですね、やって練習をしました。これはでも本当に訓練だなと思ったので、そんなできない自分はそれはそれであり、今の状況だと思いながら、ポーズ挑戦することができて、で最後にバッカーサナ、鶴のポーズですね。これもういつも太っていても全然できるんだよっていうのを言い続けられて、先生からもいつも言ってもらってたんですけど、本当にこれが今日実感できたのが上がったんです。バッチリめっちゃ練習しましたけど、すごいポイントを先生から教わったことを忠実に意識してイメージしてやるだけでめっちゃ体が使えたっていうのを実感できました。でそれだけ自分の体が多分ヨガをやりだした時よりも変わっているっていうのもあって、改めてバッカーサナバリ気持ちいいなみたいなめっちゃ気持ちいいやんこのポーズって思えるぐらいすごい楽しむっていうこともできて、もちろん顔から前に落ちかけたりっていうのは何回もやってます。でもそれはそれで訓練している自分が楽しく過ごせたので、本当にめっちゃ嬉しかったですね。最終的にはバッカーサナ肘を伸ばさないといけないので、結構ホットヨガラバの会員さんとかだったらこの二の腕に足を乗っけてとかっていう方も多いんですけど、それ本来のバッカーサナの使い方とちょっと違っていて、脇で足を足で腕を挟むっていう、終わったらここが赤くなっていてですね、そのティーチングのクラスメートの人からめっちゃ腕赤くなってるよって突っ込まれるほど、それぐらい足の力を使って挟んで腕を押さえてってしていたので、本当に自分でやりきったっていう2時間でした。何か再履修するっていうのは本当に気づきも多いのと、改めて忘れていることもすごく多くって、やっぱり何回も受けるのがいいなっていうのを改めて感じましたっていう感じで、今日はちょっと簡単な再履修受けてきたよっていう報告にはなるんですけど、私のちょっと近況報告みたいになってくるんですが、もしこれからまた RIT ですね、200取ろうとされている方や、またはもう終了しててまだ授業受けれるよっていう方はぜひ再履修はとてもおすすめです。そしてオンラインもとても活用できるとは思います。私も実際オンラインを活用して入学して4ヶ月でもう200の最終ティーチングクラスに入ったので、それは結構先生もびっくり、ペース的にはめちゃくちゃ早いんでびっくりされてましたが、でもそれはそれですごくもう一度再履修をしていくっていう時間がたっぷりまだあるので、私の場合9月が卒業なので、それまでしっかりとまた一つ一つ苦手なポーズであったりとか、もう一度勉強し直したいことっていうのは復習しながら、整理して頑張って勉強していこうと思います。ということで、この LL サイズヨガチャンネルでは普段は太っている方や体の硬い方に向けてお家で楽しくヨガをしてもらえるようなことを紹介しています。それ以外に私がですね、こうした RIT の資格を取っている、最中の状況であったりとか、報告もイレギュラーで更新しておりますので、よかったらいいね、そしてチャンネル登録をお願いします。それではありがとうございました。